諸国百物語第35話西郷伊予の女房就寝のこと。豪州滋賀沢山の井伊の何がしの家臣に西郷伊予という男がいた。主君から与えられた知行所に3年ほどこもり、若い女を集めては遊び暮らしていた。本妻は嫉妬深い女で、常日頃からこれに怒りを募らせ、嫉妬の炎を燃やしていたが、次第に大きく燃え上がった炎は、ついに我が身をも焦がし、焦がれ死にしてしまった。この妻は常々、私が長年燃やし続けたこの炎は一体どこに行ってしまうのか。もし私が死んだならば、きっと1日2日の間に伊予殿を迎えに行くでしょう。もしそうならなければ、皆は私をあざけ笑うことでしょうね。と言って白い薬を鏡の下に入れて、私に最後の時が来たらこの薬を飲ませるようにと言い残していたが、その後ほどなくして死んでしまった。臨終の時には遺言の通りに例の薬を飲ませてやった。伊予は知行所から帰ってくると、妻の葬式を挙げ、手厚く葬った。しかししばらくして、家中あちこちから大きな音が鳴り響き、その凄まじい様は言い表すこともできないほどで、家中の人々は皆悲しむ間もなく、真っ青な顔をして恐れおののいた。妻が死んでから3日目のこと、伊予が川屋へ行くと、しばらくしてから川屋の中から人が転ぶ音がしたので、家の人が驚いて駆けつけ、川屋の戸を開けてみれば、伊予は目玉をくり抜かれ、殺し置かれていた。そうしてこの家は、妾の子が後を継いだが、凄まじい矢なりの音は四六時中鳴りやまず、誰も何もしていないのに戸や障子が外れて投げ捨てられた。困り果てた妾の子が弁財天に祈ると、それから後は家も静かになったということである。妾の子が祈ったとされる弁財天は本文中では特定されていないが、この伊予の住んでいた豪州滋賀の沢山は琵琶湖の東岸に位置し、その湖中に美しく浮かぶ竹生島という島には、日本三大弁財天の一つにも数えられる竹生島宝厳寺の大弁財天が祀られている。弁財天は人の汚れを払い、富貴、名誉、福寿、愛嬌縁結びの徳、子孫を恵む神で、また音楽、知恵、財物の神として、吉祥天と共に広く信仰された女神である。もともとは古代インドの水を司る女神、サラスバーティで、それが仏教の守護神として取り入れられた。嫉妬とは恐ろしいものである。我が身を焦がして死に至るほどに大きく燃え上がった嫉妬の炎は
夫の目玉をくり抜き殺し、復讐と言える思いを遂げた後もなお、妾の子を襲った。その炎を消し止めるには、水の女神であり、人の汚れを払う弁財天でなければならなかったのであろう。